腹空いてる。ママいる？お腹空いてたよね。目の前にいると飲めないか。でも前に出てきてくれたね。ちょっと箱の中から出てきてくれなかった。怖いか、まだ大丈夫だよ。お腹空いてる。ここ入れたね、そっちに。こう閉めてあるのに。ミルクこぼれちゃう。こぼれちゃったかな。はい。
寂しい？いっぱい食べな。うん。どうしたの？はい、どうぞ。ミルクいっぱい飲んだからもう一回いっぱいか？うん。おいで。おいで。うん。うん。どうぞ。どうしたどうした？食べないと元気になれないよ。いいな。寂しいのか？